こんにちは。今回はですね、トレードで勝ち続ける人はみんな損切り貧乏ですよっていう話をしていきます。損切り貧乏って聞くとなんかすごいネガティブなね、マイナスなイメージがあるんじゃないかなと思うんですけども、実はね、この損切り貧乏っていうところにトレードで勝ち続けるための実はですね、秘密が隠されてるんですよね。で、今日の動画を見ていただくと、なぜですね、損切り貧乏が必要なのかっていうことと、どうやったらですね、トレードでその損切りが当たり前のようにほぼストレスなくね、できるようになっていくのかと、どういうふうに考えたら、どういうふうな練習をしたらですね、それができるようになっていくのか、それにですね、必要なその考え方とか実践法について網羅していきたいと思います。で、まずですね、その損切りっていうふうに聞くと、こうね、損を切るっていう名前だからロスカットじゃないですか。だからすごいなんかこう、なんかね、こう嫌なイメージ、ネガティブなイメージがどうしてもついちゃうんですけども、これね、もうちょっともう結論から言うと、発想を変えてほしいんですよね。発想を変えるっていうことが非常に重要で、ロスカットっていうのは、その損切り、損を切るみたいな考え方っていうよりかは、軌道修正だと思ってほしいんですよ。損切りっていうのはね、あくまでも大きな本流の流れに乗るための軌道修正なんだと。だからその流れに乗るまではひたすら軌道修正をしていく、イコール損切りをしていくわけですね。もうこれはトレードの鉄則なので、もうなんていうんですかね、損切りってもう当たり前すぎる話なんですね。その損切りに一回一回その抵抗を感じてしまうとか、こうなんか損切りしたくないっていうのは、そもそものトレードっていうそのゲームもそうだし、日常の過ごし方もそうだし、全てにおいて発想を変えていけばいいっていうことなんですね。トレードだけじゃなくて、日常を過ごしてても人って絶対ずれていくじゃないですか。僕とかもそうなんですよ。まあ僕ね、社員もいるし、その自分のビジネスもやってるし、トレードもやってるから、どうしてもね、その日常過ごしてるとこう抽象度が下がっていって、目の前のことをしか見れなくなっていったりとかっていうのもあるんですよね。だからずれていくわけですね。で、目の前のことしか見れなくなっていくと大きな流れを見失ってしまう。で、そういう時に軌道修正が入るんですよ。それはもちろん自分から誰かに相談しに行くとか、いや、なんかちょっと最近なんか抽象度、自分の抽象度下がってる気がするんですよねとか、なんか目先のことしか見えなくなってる気がするんですよねみたいな。でね、それを人に相談した時に、ああ、それってこうこうこうだからじゃないみたいな。その大きなね、その視野、視点に立ち返って、まあ例えば話をしてもらうと、それですっきりして、ああ、なるほど、そうだったのか、あ、それが原因で今こういう問題起きてるのかっていうのが全体像が見えるようになっていくわけですよね。それが軌道修正っていうことなんですよ。で、あとはまあ例えば前も他の動画で話したんですけど、僕がよくね行く、お食事ユニアっていうですね、大阪の枚方にある飲食店があるんですけども、そこの店長をしてるですね、そのチコさんも、日々その厨房で料理をするときに何を意識してるかっていうと、軌道修正なんですよ。例えば料理を作ってるときに、まな板を出して包丁を使って、例えば魚をさばいてとか、あとは鍋を使ってとかって、いろいろこう散らかっていくじゃないですか。で、散らかっていくのを放置していくと、どんどん厨房ってぐちゃぐちゃになっていくんですよ。で、そのぐちゃぐちゃの中ではいい料理は絶対作れないっていうふうに、チコさんはもうずっと10年以上そういうふうに思ってやってるので、作りながら片付けていくんですね。で、常に厨房がピカピカの状態を保ってる。それが美味しい料理を作る。そこに手間暇をかける。そこに、人の手間暇をかけることが、美味しいご飯を作るための一番大事なポイントなんだ。そこに思いを込めるっていうことですよね。で、そうやって軌道修正してるっていうことなんですよ。それもだし、まあ、あとはね、例えば僕も古賀さんの、元で修行をねしてますけども、まあね、よくね、その元にちゃんと戻せと、使ったものを元に戻せ、っていうことはね、しょっちゅう言われますし、そうやってずれっぱなしにすんなよってことを一番言われるんですね。で、これはね、本当に重要なこと、もう本当基礎基本なんですよ、物事の。で、例えばその他にもね、これいろんなことにも言えるんですけど、例えばですよね、そのまあ一郎選手ですね、もう引退されましたけど、一郎選手もその、ボールのね、こう球を打つときに、こう多分ちょっと軌道修正してるんですよね、その球を打てるように。その試合の中でですね、試合の中でピッチャーの癖を見抜きながら、どういう球を投げてくるんだろう、あ、こういう感じかなって見て振ってみた、当たんなかった、あ、当たんなかったな、ちょっとこういう風にちょっとバット振り方少し微調整しようみたいな、で振ってみた、かすったと、おこれいけるなと、あ、今のかすったからもうちょい、じゃあ今度は角度変えてみようってやったらヒットになったと、いう風に多分ね、試合中にめちゃくちゃ細かい微調整、軌道修正っていうのをやってるはずなんですよね。あとは例えばね、その衛星とかもそうですね、こう
なんかこう地球がこうあって、こう地球、まあ、ちょっとねすごい下手なんですけど、地球の周りをこう人工衛星っていうのが回ってるわけですよね。人工衛星がぐるぐる回ってるわけですけども、実はねこの人工衛星もね一回飛ばしたらずっと回り続けるかっていうとそうではなくって、あのめちゃくちゃ軌道修正してるらしいんですね。さっきね人工衛星について調べたんですけど、これです。人工衛星は太陽や月の引力を受け、少しずつ軌道がずれてくるのを定期的に修正していると。でまあそうやってねずれをねちょこちょこ正してますよということなんですね。で人工衛星、これねもう一個面白いのがあったんですけど、人工衛星の寿命が来るのはいつかみたいなのがあったんですよ。あ、これ人工衛星は主に姿勢や軌道を維持するための燃料が切れることでその寿命を迎える。燃料がなくなると軌道修正ができなくなるので、他の機器が動いても寿命になるんだと。これすごい深いこと言ってますよね。姿勢を維持するためのエンジンには機体をそのまま噴射するガスジェットエンジンの他にアークジェット、イオンエンジンなどの電気推進エンジンを使っている衛星もあるよっていうことなんですけど、これ姿勢を維持するためにエンジンが必要なんです。そもそも姿勢を維持するっていうのは軌道を正しく保つっていうことじゃないですか。軌道を正しく保つためにはエネルギーが必要ですよってことを言ってるんですよね。でトレードってまさにそれはそうなんですよ。トレードで正しい流れに常に乗り続けるためにはそこにエネルギーかけなきゃいけないよって、だから損切りってそこにエネルギーかけていくこと、わざわざ損を切ること、小さい損の時に、一回切って微調整していくことっていうのはエネルギーかかることですよ。でもそこにエネルギーかけるからこそ大きな流れが来た時に、乗れますよって、大きなヒットを打てますよって、人工衛星が軌道外れずにね飛んでいくわけでもなく、ちゃんと地球の周りをずっと回り続けますよって、実は裏ではそうやってすごい手間暇かけてるんですよって。美味しい料理の裏にもね、ちょっと常に使ったら戻す、使ったら洗う、常に厨房をきれいに保つ、ズレを最小限にとどめるということをやってるから最終的にねお客さんに美味しいご飯を提供できるんですよって、これ全てにつながる原理原則じゃないですか。でもね、かたやね、なんかトレードになってしまうと損切りイコールマイナスみたいな、ネガティブなこと、嫌なことみたいなっていう風にみんなそういう先入観を持ってるんですよ。先入観ですね、これは完全に。それは嫌なものとかネガティブなこと、マイナスなことではないんですよ。むしろ絶対必要なんですよ、損切りって。軌道修正しなきゃいけないから、当たり前のことなんです、それをやるのって。当たり前のこと。そうやって細かく軌道修正するからエネルギーロスですね、エネルギーの漏れを最小限にとどめることができるからこそ大きな流れが来た時にそれに乗れるんですよ。その余力がまだあるんですよ。でトレードってエネルギーの概念で捉えた方がいいですよって話は、そのメルマガのね登録するとプレゼントしてる電子書籍があるんですけど、 FX2.0 ってそこでも詳しく解説しますけども、でそれにねめちゃめちゃ感想をもらってます。そのね電子書籍読んでもう目から鱗でしたと。トレードをエネルギーという概念に捉えるっていうのも本当に自分は考えもしなかったというような感想、ありがたいことにたくさんいただくんですけども、これはすごい重要で、エネルギーという概念に捉えると、でここぞという時のためにエネルギーをいかに、漏れを減らすか貯めるかっていうことが大事だよ。でもそのどうしても負けてしまう人って、どうでもいいところで余計なところでエネルギーを消費してしまって、いざここっていう流れ来た時にもうそこに乗っかるエネルギーなくなってるんですよ。だからプラスにならない、だから大きく勝てないんですよっていうのを言ってるんですよね。じゃあどうやったらねそのエネルギーの漏れを防いでいけるかっていう話を、その電子書籍だったりとかメルマガの方では詳しくしてるので、ぜひそちらも合わせて読んでほしいんですけど、とにかくねどうでもいいところで消耗しないってことがすごい大事なんですよ。どうでもいいところではなるべく消耗を、ロスを最小限にすることなんですね。そういうふうに考え方を切り替えていくことがめちゃくちゃ重要でだってことです。損切りは全く何も特別なことではない、当たり前にやることです。で実際のねその損切りの活用方法みたいな、どうやって実際に僕は損切りを使って軌道修正してるかっていうのをちょっと解説したいんですけども、例えばですね最近だったら GLD、 これは金の株式 ETF ですけども、これを今でもポジションを持ってるんですね。でこれ今138.86なんですけど、値段がエントリーしたのが 143.09 なんですね。これ今でもまだポジション持ってますけども、 143.09 ってこの辺、まあ大体この辺ですね、この辺で入ってるんですよ。でなんでここで入ったかっていうと、実はこれ初めてのエントリーじゃなくて2回目でこの下落を捉えてるんですよね。
1回目ロスカットしてるんですよ。でこれはちょっとねパターンを解説したいんですけど、まあ完全なるヘッド&ショルダーですよね。もう綺麗な美しいヘッド&ショルダー形成してますね、こうやって。でこれ金先物、金の現物かな、現物だと大体ここは1500ドルとかなんですよ。節目ですね、完全に1500ドル近辺での攻防でヘッド&ショルダーを作ってるっていうのは、これは非常にテクニカルとしては機能しやすいですね。1500を超えたい人もいる、いやでもそこで抑えたい人もいる。でそこでヘッド&ショルダーができるっていうことは、1500で抑えたい人たちの方のパワーが上回ってますよってことを意味しているので、そしたら一旦下げだなっていうのが、このヘッド&ショルダーのテクニカルの機能の根拠なんですね。うん、でこの GLD ですね、どの辺で僕がエントリーしたかっていうと、1回目はね141とかだから、多分ねこの辺なんですよね。この辺でエントリーしてるんですよ。1回こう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 で、ここ超えれずに落ちてきたっていう、でまたちょっと上がってきた、この辺で売ってるんですね。うん、でまあ最初想定していたシナリオとしてはこうでこうみたいな流れだったんですけど、ここね超えてきたんですね。こうやって直近のこの山をここ抜いてきたんですよ。ってことは、あこれヘッド&ショルダー崩れたなと思って、これ最高値向かう流れだな、一旦切っとこうと思って損切りました。これで損切った後にどうなったかっていうと、いやまた潜ってきたんですよね、ここ。あ抜いたなと思ったら騙しだったんですよ。あ騙しじゃんと思って、もう一回売ったんですね。それがその 143.09 なんですよ。ちょうどこの辺、この辺で、売りエントリーしましたっていう風に、1回で完全に捉え切れるってことはほぼないですね。まあ、ただ逆張りからのトレンドフォローは、それを非常に正確にほぼピンポイントで捉えれる、かなりレアな戦略だと思います。あれは本当に、うん、かなりねピンポイントで捉えやすい、あれはトレード法なんで、まあだから損切りも非常に浅いですし、かなりあれはもう優位性高いんですよね。うん、なんで、まあ、あれはぜひマスターしてほしいなと思うんですけども、まあ、解説動画とかねぜひ見てもらって、ぜひマスターしてほしいと思いますけど、こういったねヘッド&ショルダーでのエントリーの局面でも、そうですね、その微調整ですね、損切りの微調整っていうのは出てくるもんなんですよ。1回で捉えようと思ったら、こういうね騙しとかこういうのに引っ張られて、でこれが騙しじゃなかった時ですよね、悲惨ですよね。これ抜けてきた時に痛でダメージはめちゃくちゃでかくなるっていうことですね。だから騙しになるかもしんないけど、でも一旦そこは損切らないといけないですね、微調整しないといけない。まあ、だから車運転してたら、こうハンドル常にこう調整するじゃないですか。調整しないとずれていくじゃないですか。で白線踏んだりとかはみ出しそうになったりとかする、それでまたハンドルを調整して車線の真ん中を常に保とうとするわけですよね。そういうのと同じですよね。だからギリギリまで調整しなかったらどっかではみ出すじゃないですか。ではみ出した後に修正しようとするとぐいっと車体を曲げなきゃいけないですよね。そうすると車の中に乗ってる人嫌ですよね、めっちゃ揺れるし酔うし嫌じゃないですか。うん、だから反作用来るんですよ。なので細かく細かく調整していく。でその時は何かっていうと損切り貧乏なんですよ、言ったら。だってちょこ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 損切りしてったら損益ってこう減ってくじゃないですか。だからじわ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 損切りで資産減ってくんですよ。でもそういうもんなんですね。でもこのちっちゃい負け、こうじわじわ減ってくより、でも一発ここで大きい流れ乗れたら一気にもうこんなん取り返して帳消しにするぐらいの利益が出るんですよ、バンって。だから損益曲線は一回落ちるけどまた大きく上に跳ねるっていう風に、タイミングなんですね、これはもうタイミングを捉える、相場に合わせに行くっていうことがもう常にトレーダーのやること、最優先事項ナンバーワンです。合わせに行くこと、とことん相場に合わせに行く。そのためには損切り貧乏、一時的な損切り貧乏っていうのはもう当たり前です。だからね、損切り貧乏を、ね、もうほんと恐れない方がいいですね。むしろ一時的にも誰でもそうなるので、うん、むしろ毎回毎回ねピンポイントピンポイントで捉えれてる人っていうのはねいないと思いますね、それはね。うん、いやそういうとこ、そういう場面だけね見せたらなんかそういう風になってるように見えるかもしれないけど、いないですね。ちっちゃい損切りとかしょっちゅうしてますよ。うん、でそのトレードでなかなかそういう感覚がこうつかめないっていう人は、ぜひ日常からそれをやってみてほしいんですね。
で、その前に、その微調整するからこそ何かっていうと、一発のトレードにかけないことが大事なんですよ。ロットは抑えめにしとかないと軌道修正ができないです。一回一回ここだってそこにトレードにかけてたら、全ポジションかけてたら、損切りがやっぱ躊躇するじゃないですか。こんだけエントリーしちゃったしなって。だから微調整の損切りができないんですよ。だから耐えちゃうんですね。で、だいたい戻ってきますよ、確かに。だいたい戻ってくるんだけど、それが癖になった時に戻ってこない相場が来るんですよ。それで全部持ってかれますね。まあ全部の資金吹っ飛ばして、より借金なる人は多いとは思うんですけど、だから本当に相場ってそういう世界だから、軌道修正っていうのは逆に言うと覚える最高のツールだと思いますね。で、軌道修正っていう感覚当たり前になっていく。で、それは日常でも活かせたら最高だと思います。日常でもいかに普段からズレを最小限にしていくかですよね。その時の流れに合わせにいくか。で、日本人ってね、それを当たり前にやってきたんですよ。例えばその季節の変わり目とかっていうのも非常に敏感じゃないですか。その移ろいゆく季節を楽しめるのが日本人の遊び心だし、例えばね、じゃあ冬から春に変わっていく時って、例えばいつものようにまだまだ外は寒いと底冷えするような寒さなんだけど、例えば湖の近くにね住んでる人だったら、氷がピキって割れる音を聞いた時に、あれ今のは春の訪れなんじゃないかっていう風に思えるのが日本人の感性だと思いますね。それは、あとは今までは違う鳥が鳴いてるなとか、そういうような兆しをキャッチして流れを感じて、そこに合わせた生き方をしていけるっていうのが日本人の本来の感性なんですよ。だから本来ね、日本人ってこうトレード、金儲けっていうことではなくて、そのトレードにおける、その必要なその軌道修正力だったりとか、合わせに行く感覚っていうのは誰よりも持ってるはずなんですね、それは。それを思い出していくっていうことが重要なんじゃないかなと思います。で、あとはね、昔の日本人だったら毎月その新月の日にその神社参拝に行ったり、お宮参り行ったりとかして、自分の日常の感覚をのズレを正していく、常にその原点に立ち返って軌道修正するっていうのは当たり前のように習慣でやってるので、あとは日常の作法ですよね、を通じて自分が今なんかちょっと感情が荒ぶってるなと、自分の中の暴れ馬をね、そしてうまく手綱を引いてコントロールするっていうことをみんなやってる。だからそうやって武士道とか茶道とか何々道みたいなものが生まれていったわけですよね。そうやって自分自身を常に御する、軌道修正していくということですよね。小さい損切りをしていくっていうことが当たり前だったと。だからそれをとにかく思い出していって、トレードでもできるようになっていく、そして日常でもできるようになっていく。これは鶏が先か卵が先かみたいな話ですけども、両方セットでやっていくのがいいと思いますね。日常でもそれもやりつつ、トレードでもそういう練習をしていくということで、それによって両方日常とトレードが噛み合っていく、連動していく、統合されていくっていうことですよね。その感覚が身についていったらね、もう損切りなんてね、全然大した話じゃなくなってきます。特別なことでも何でもないってことですよね。はい、ということでね、その損切り、チャンスが来た時の小さい軌道修正、損切りを恐れないということですね。で、大きな流れを捉えるまでは、小さい損切りはね、出ます。出るもんだと思ってください。当たり前なんだと。でもその後には、そこにちゃんと手間暇かけて向き合うことによって、その後の大きな流れを捉えていくことができるわけですね。この金もそうですけどね。これだーっとここまで行ったら一番最高ですけども、この流れ乗りたら、この辺のちっちゃい損切りとかもう本当にないようなもんですからね。はい、でもちろんそのためにはちゃんとロットレバレッジ下げてくださいね。じゃないとこれは軌道修正できないですから。一回一回かけてたらね、自分の人生をそのトレードにね、もう損切りっていうのは非常に難易度上がってしまうので、ということでぜひそういうのやってみてほしいと思います。チャンネル登録と高評価の方ですね、ぜひ押してもらえたら嬉しいです。でベルマークもぜひオンにしてもらえると最新の動画の通知が届くようになってます。動画の最後からメルマガに登録できます。でメルマガの方ですね、登録すると逆張りからのトレンドフォローですね、この動画でも解説したの解説動画ですね、詳しい解説動画届くのと電子書籍も届きますので、それでメンタルとトレード戦略っていうのをですね、ぜひ、レベルを飛躍的に上げてもらって、であとはですね、その日常のトレード上達に直結する日常の過ごし方とか、メルマガで詳しく書いてますので、そっちも合わせて読んで活用してもらえたら嬉しいです。